にちは。今回はグノーシア第6話への視聴者の反応をご紹介します。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。みんなの解釈や考察を知るとアニメ視聴の楽しみが増えると思いますので、ぜひ最後までお楽しみください。全部わかってて立ち回りミスで死ぬパターンもあるの。一通りやるのなこのアニメ。自分視点で分かってたのに負けると悔しいよね。わかるよユーリ。ラキオは残ると強い。おアニメでやってくれてて嬉しい。ラキオに情報を集めさせるとマジで手強いので、グノーシアだった場合の罪み感本当にすごいな。教訓、初日に静かなラキオは釣るべき。ループ的にはあれだけど4日目あったら勝ってるよね。今回初めて敗北を喫してコールドスリープされたのかな。以前死んだのって噛まれた時なはず。今回ユーリの立ち回りはほぼ完璧だった。やはり一緒に立ち回るパートナーが必要不可欠だったね。だから説が狙われたのかな。ユーリは見事にしてやられた。密会を見られたのはまずかった。視聴者も毎回ループしてる。これは面白くなってきた。コメットが CS 決定した後、ユーリを一列するラキオがあまりに美人でさ、次の日ユーリに耳打ちするささやき声があまりに艶やかでさ。ラキオが凍らなかった。あと来週以降も徐々に新キャラと役職増えるから楽しみ。船長ジョナスと物言わぬ少女プクレシカを加えた12名。条件が整ってもゲームの難易度は下がらない。そんな醍醐味をまざまざと見せつける1話、いや面白い。前回かなりややこしくなってもう無理かなと思ったけど、今回むちゃくちゃ面白い。失敗に終わるラストも最高だった。さあ次はどうなる。ラキオさん圧勝。ラキオさん圧勝。ラキオさん最強。だからラキオは最初に潰しておく必要があるんですね。ロジック強いだけあって、この場面だと強いなラキオ。すげえよラキオ。味方グノがコメットと重道とお前自身のメンツで勝つなんて。序盤でラキオネタ枠と思わせてのこの論破会はすごく良いな。次はとりあえずラキオ連れそう。何も考えずルメール変え、何も考えずラキオ連れ。これらは同じ理論。ループ抜けるためにはラキオとも仲良くならないといけない。さっきの週刊屋の後どうなるんだろう。でも米の嘘に気づいた連中が結構いたから負けなさそうな気もするけどな。ただ有利の態度はまずかった。結論を急ぐな。結論を急いじゃったよ。正体バレしてる守護天使を噛まない理由がないから、次の日守護天使であるはずのラキオが生きてたらおかしいって感じでグノーシア側を積ませられるよ。しかし守護天使語りというゲームでない戦術をまさかラキオがやってくるとはな。守護天使を推理のカードに使うのは原作にはなかった要素だな。コメット用語足りなさすぎるからラキオ守護天使は無理があるやろ。現状ラキオが初日生き残ったパターンは全部グノーシアなんですが、人狼ゲームとゲームのグノーシアの一番の違いは、前者はプレイヤーが死んでも自分の陣営が勝てばいいってなりがちだけど、グノーシアはプレイヤーが生存しなきゃ経験値も情報も入らないってところなんだよね。嘘に気づいた説噛まれたのも痛かったな。しかしコメットの演技力の低さがアニメだと露骨すぎて笑った。正直可愛かった。密会の記録で揺さぶってくるのゲームではない要素だったな。まあゲームだと密会だらけだし、そんなことされたら何もできんけど。今更だけどユーリって男なの。女ではないけど半っぽい気も。イルカがいるか、ふふ。乙女、花沢かな、ザーさんかよ。ザーさんサメやったりいるかやったり忙しいな。グノーシアになるのって人間だけじゃないんか。イルカってグノーシアになり得るの。初役職の守護天使うまくいったけどラキオで全部ひっくり返したな。ジョナスのキモさもアニメでも出てたな。プクレシカどんな感じかと思ったけどなかなか良かったな。次のループはイルカの乙女、あと2人か。そして初日はラキを凍らせなきゃ。適当。有利史上最大規模での人狼。即落ちラキオさんに隙を突かれ敗北する有利。逆に言えば自分が守護天使に認定されてたからこその敗北とも言えるね。やっぱり人数が増えると盤面の攻略の仕方も
かなり慎重にならないといけないわけか。乗員&役職が増え混沌極まれりの状態。今回もどうなるのか考えながら見れたし、舞は面白さが増していくな。ゆうりくんはかなり強いけど、さすがにロジック面はラキオの方が上か。各キャラの特性がうまく表現されててすごく良かったな。次回も楽しみだ。今回もめっちゃ面白かった。ユーリとコクルシカのシーンがとにかく良すぎた。コクルシカめっちゃ可愛かったし、焦ってるユーリもめっちゃ可愛かった。でもユーリが凍らされたの悔しすぎる。分かってるのに伝えられない悔しさめっちゃ共感した。喋らないククルシカがユーリに渡した天使の輪みたいな花冠が、ユーリが守護天使であることを信じたように見える演出が面白いなって。喋らないククルシカとうかつに自分の役職を喋れないユーリ、おしゃべりなラキオが一枚上手だったっていうのが面白すぎる。ネタキャララキオの会心の一差し。ここしかないタイミング、キレッキレの告発が積みの局面を反転させた。フルステック人狼ゲームの最高到達点だ。物語の軸足は銀の髪や人との信頼になった。しかし今回は人狼ゲームの魅力が力ずくで構造を反転させた。これまでラキオは論理的に発言をしつつも、すぐ凍らされることで能力の高さが隠れたままだったのに、今回生き残った途端にすごく強くて、ラキオの強さが一気に見えるのが最高でした。ユーリも成長して状況を説明してくれるから、置いてけぼりにならないという。原作でもよくあるコメットの語り失敗自爆は癒しだが、人間なのに私費情報と公開情報の食い違いで言質を取られる。会議外の行動を疑いの誘導に使われるのはアニメ化ならではの醍醐味。フェイトコントロールに成功したラキオの脅威がフルに出たラキオニスト関連の回とも言える。今回はエンジニアとドクター、それぞれ名乗り出る者が2名ずつの思考法。ところで、これを名乗り出る者が3人や4人ずつになったらどうなるなどといろいろ考える。ロジカル思考回路を鍛える脳トレアニメ。今回は12人と過去最大の人数、そして守護天使人狼でいう騎士が追加された1話。これまで冷静を保ってきた有利だが、新しい役職とラキオのイレギュラーな動きに対応できず冷静さを失うことに、自分の中ではうまくいっていただけにかなり悔しいと思う。感情論に傾くところが出て負ける。今回有利の敗因は慢心したのと、人間側視点が欠けていたこと。ツールが増えるほどロジックの複雑さも増える。人間由来の脚本が素晴らしい。タイトル懐かしい君には何か示唆してそうで、コクルシカが喋らない前提条件もミスリードになるかも。面白さがうなぎ登りだわ。ループ経験と新薬を駆使し、的確に伏せられた札をめくってゆく有利だが、しかし僕だけ分かっててもダメなんだよ。神の視点ゆえの敗北だったか、もしや説を噛んだのも彼の精神的支柱をへし折るためか。助け舟を出されぬように。12人の王女隊となったことで場の空気の流れを作る。それぞれの反応や話に追随するしないの是非の会話を通してみんなで疑心暗鬼の議論をするゲームの醍醐味が今話で花開いたよ。主人公ユーリ以外もゲームにはない明確なスキル、直感持ちの示唆もされて手強そう。そもそもアニメ化するには難しい原作を今までよくまとめているなと思う。アニメだからこそ説明しないといけないことも多いし、ゲームファンを喜ばせるネタも散りばめないといけない。そのバランスをかなり計算されているなと思っている。ありがたい。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんのご感想や注目ポイント、考察などありましたらコメントで教えていただけると嬉しいです。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。ぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。